崎山酒造所はもろみの中で発酵を、まあ、熟成していくんですけども、それを、まあ、1ヶ月くらいかけてじっくり冷やしてもろみを発酵させていくっていうのが特徴ですね、はい。自分の祖父にあたります2代目が崎山喜昌で、祖母の名前が藤子、夫婦の名前を取って松藤っていう銘柄にしたそうです。ちょうど工場の裏手に女岳がありまして、まあ、沖縄では珍しい軟水でを仕込み用割り水用に利用しています。まあ、今年で創業113年なりますので、次の世代に古酒を残していきたいという、あと100年200年300年とですね、事業を続けていって、その100年古酒200年古酒を作っていきたいなというのが展望でございます。